付き合ってください。え、マジ嬉しい。あ、でもごめん、えっちゃんとは付き合えん。俺、汗っかきの人苦手なんだよね。じゃあ、私の名前は安藤悦子、超普通な高校2年生。いや、むしろクラスだったら可愛い方に入るかもしれない。でも私には一つだけ悩みがある。そう、私は手汗がすごいのだ。また振られた。この手汗さえなければ。これ使う？手が濡れてるみたいだからこれ使って。え、ありがとうございます。名前聞いてもいい？あ、私の名前は安藤悦子です。みんなからはえっちゃんって呼ばれてます。えっちゃんか。俺の名前は加藤一之助。この学校に来たばっかりでまだそんなに友達いないんだ。仲良くしてくれる？もちろん。よちくんと付き合うことになった。よちくん、振られた。でもね、私、安藤悦子、ついに王子様に出会ってしまいました。またその話？えっちゃん、王子様何人目？違うの、今回の王子様は本当の本当の本物なの。まあ、話は聞くよ。何があったの？私がよちくんに振られてがっかりしてたら、ハンカチを差し出して、よかったら使って。それだけ？だって私も手汗見て引かなかった男子なんて初めてだったし、これって運命だよね、王子様だよね。ああ、そうかもね。とりあえず応援するよ。なる、ありがとう。はいはい。あー、休み時間だ。えっちゃん。お願いがあって、数学のノートを貸してくれないかな。こないだの授業、部活の試合で出れなくてさ、まだクラスにそういうの頼める友達もいなくて、えっちゃんしかいないの、お願い。え、あ、私のでよければ。やっぱり手汗のせいでノートがふにゃふにゃになってる。さすがにこれは引かれるかな。でもここで断るのも。ありがとう。じっくり見ないで。うわ、めちゃくちゃ綺麗なノートだね。俺ノート取るの下手だから尊敬するわ。え、そんなことないよ。いや、ほんとありがとう。写したらすぐ返すね。ありがとう。ねえ、ペンタン、やっぱり一之助くんは他の男の子とは違うよね。私のこと好きになってくれるかな。私ちょっと頑張ってみようかな。えっちゃん、進路希望調査書書いた？まだ書いてない。やりたいことも決まってないし、今の成績で行ける大学に行こうかなって思ってる。大学か。私美容師の専門学校行きたいんだけどさ、親に反対されてて。どうしよう。お母さんとお父さん分かってくれるといいね。どうだかな。私トイレ行ってくる。行ってらっしゃい。またプリント破れちゃった。先生のとこもらいに行かなきゃな。あ、進路希望書書いてんだ。え？てか手汗でびっしょびしょじゃん。きったな。えっちゃんって顔は可愛いけど手汗のせいでモテないよね。かわいそう。はあ、やっぱりそうだよね。汚いよね。
きっと一之助くんもそう思ってるよね。はい、これあげる。俺まだ進路決まってないからさ、俺のあげる。はい、ありがとう。あ、噂のイケメン転校生の一之助くんじゃん。私りっちゃんって言います、よろしく。おお、よろしく。じゃありっちゃん、またね。ねえペンタン、一之助くんって私のこと好きなのかな。私の勘違いじゃないといいんだけど。一之助くんみたいな人もう二度と現れないと思うから、私気持ち伝えてみようかな。あ、えっちゃんお待たせ。えっちゃんから呼び出しなんて珍しいね。どうしたの。一之助くん、私もう知ってるかもしれないけど、私手汗がひどくて、そのせいで男子に惹かれたりとかしてて、でも一之助くんはそんな私に手を差し伸べてくれたから。一之助くんのことが好きです。付き合ってください。びっくりした。えっちゃんがそんな風に思ってくれてるのを俺知らなくて。でも全然断ってくれていいからね。私振られてるの慣れてるし。実は俺彼女いるんだ。この学校に転校してくる前から付き合ってる子で、だからえっちゃんの気持ちに応えられなくてごめん。でもこれからも友達としてよろしく。彼女いるんだもんね、しょうがないよね。また新しい王子様見つけようっと。明日も早いしお風呂入ろう。はあ、いいお風呂だった。でもやっぱり一之助くんのことはしばらく引きずりそうだな。えっちゃんなら大丈夫だよ。え、誰。僕だよ、ペンタンだよ。え、そんなわけ。今まで呪いで人形の姿に変えられていたんだ。でもえっちゃんの手足のおかげで潤ったから元に戻ったよ。ありがとう。今日の動画を見てくれてありがとう。そして今日お誕生日の人はありがとう。チャンネル登録して最新の動画